こんにちは、ティナ&ティムアメリカ暮らしです。本日はアイケアに行ってきましたというお話です。アイケアはここロサンゼルスに来た時にたくさん買い物した思い出深いお店です。 COVID-19 になったからは今回が初めてアイケアに行きました。以前はですね、一回行こうとしたんですが、実はね、ここまでは来たんですよね。長蛇の列で、また COVID-19 ってことでね、ちょっと危ないんじゃないかと思って、家に引き返したということがありました。今回ね、もう随分落ち着いたので、今日はね、ゆっくり、買い物ができるかと思います。ここはですね、入り口なんですが、開店前、10分前ぐらいだったんですけどもね、すでに並んでいる、お客さんがいっぱいいますね。そして注意書きです。マスクをしてくださいといったような注意書きがあって、くねくねとしている列に並びました。今日はですね、我が家のキッチンがもうかなり古いので、なんとかね、素敵なものに変えたいということで、ティナさんと一緒に来ております。なかなかね、入ったすぐのところにショールーム的なところがあって、アイケアの製品を使った、キッチンとかですね、あるいは居間だったりと、そんなものが随分きれいに置かれています。アメリカのうちでね、ちょっと我々が来た時にうんと思ったのは、シンクがですね、2つに分かれてるんですよね。こんな風にですね。で、我々結構大きな鍋とか洗い物をするときにこれがえらいね、分かれてるのが困るんですよ。というのは大きなフライパンとか置いたとしても置けないし、なぜね、アメリカ人はこんな万里の長城みたいなのついた、シンクをね、皆さん好んで使っているのか、まあ未だによく分かんないです。だからね、もしそういった歴史的なことが分かっていらっしゃる方がいたらね、ぜひ教えていただきたいと思うんですが、本当に使いにくいですね。こんな感じですね。で、私もここ来て、3軒ぐらいも家は変わったんですけれども、全てね、こう分割されているものでした。まあね、大きいお鍋を洗おうとすると斜めになっちゃうし、ひょっとするとアメリカ人はあまり食事なんか作んないのかなというような感じもしないでもないんですが、まあね、この国の文化ですからね、否定するものではないですが、ぜひね、自分たちもう一回リモデルしたいなと思ったら、そんなシンクじゃないものを選びたいなと思って、こちらにね、どんなものがあるか見に来たんです。まあね、別にないわけではないので、今はね、好きなものを自分で選べばいいかなと思いました。そしてこちらがですね、今、クリスマスのもう用品が売ってるんですね。早いもので、10月の今末ですけれどもね、もう11月、で12月になるともうラジオなんかでもクリスマスソングが流れてと、そんなような、クリスマスがね、今年も来るのかなというふうに思います。さあね、最後ここへ会計に来たんですが、やっぱりソーシャルディスタンスを保つということで、くねくねとしたね、通路を、ソーシャルディスタンスを保ちながらね、進むような形になってます。で、COVID-19 の前はこんなシステムじゃなかったんですが、
大きな LCD ディスプレイに次どこの番号のレジに行ってくださいっていうようなシステムが導入されていました。まあね、これであればね、あの横入りするとかいうことも少なくなるでしょうし、いいかなと思います。ということで、ね、自分の場合で会計をして、自宅に帰ったというお話でした。ではまた。ティナ&ティム、アメリカ暮らしでした。